それでは高木北九州ウォーターウェーブの佐藤選手のインタビューを始めさせていただきます。よろしくお願いいたします。本日の伊予銀行戦お疲れ様でした。まず試合全体を振り返っていただいて一言お願いいたします。初回に点取られて大形になってしまったんですけど、1点ずつ返して、まあ、終盤にもチャンスを作れて、で、まあ、1点差には追いついたんですけど、最後打線がつながらずに1点差で負けてしまった試合でした。本当は最後6回ですね、大きなライトオーバースリーベースですね、見事な当たりでしたけれども、打席についてコメントお願いいたします。はい、1個前の打席で3球チェンジで打ち取られて、まあ、ツースト入るまではチェンジを狙ってたんですけど、まあ、ストレートで簡単にツーストを追い込まれてしまったんですけど、まあ、スリーツーまで粘って、そこから、ちょっと甘めのストレートが入ってきたので、それを振り切ることができて、はい、結果としては2点タイムリーだったんですけど、まあ、負けてしまいました。そうですね、ただ、まあ、ただでは負けないぞという意気込みをすごい感じる、はい、一打だったなと思います。あとね、本当にもう1点あればという感じのゲームでしたけれども、まあ、明日につながる、まあ、いいゲームだったかなと思います。ということで、明日への意気込みをお願いいたします。はい、明日は、まあ、切り替えて明日、1試合目なので、しっかり朝からしっかり自分たちの持ち味である元気をしっかり出していって、で試合では自分たちは総力戦だと思っているので、しっかり打線で一人一人がつながりを持って、明日は絶対勝ってやっていきます。はい、ありがとうございます。それでは、最後に、いつも掛け声を。レッツゴー！ウォーターウェーブ！ありがとうございます！ありがとうございました。明日頑張ってね。